水遁水流弾の術! この霧の中で俺を倒そうなんざ甘いんだよ! こいつ… この俺が後ろを取られるとはな ザブザ、お前は俺に勝てないよ どの口がほざいてやがる 勝てねえのはお前たちの方だ お前も分かっているんじゃないか? あのガキたちじゃハクの相手は荷が重すぎるってな 奴らには人を殺す覚悟はない だがハクは違う 小さい頃から俺が徹底的にファイティングスキルズを叩き込んだ 血形限界という恐るべき機能を持った戦闘機械だ 忍びに感情は不要 必要なものは力のみ 貴様にもあのガキどもにもないものだ お前は… どうした? せっかく俺の背中を取ったんだ かかってこいよ まさか今更おじけづいたってのか? なら… 俺の方から行かせてもらうぜ いい反応だ それくらいはやってもらわねえとな忍びに感情は不要か だが、ザブさん お前ほどの男ならわかっているはずだ たとえ忍びだとしても感情をなくし 機械として生きることはできないだ お前も、あの少年も 人間なんだ忍び刀七人衆の一人 首切り包丁の使い手 モモチザブザ そして、ヒョウトン使いのハク。波の国を舞台に、この二人と俺たち第七班は対峙した。ザブザはガトーという雇い主の命を受け、忍びという名の道具として、一切の感情を殺し、ただ一心に、 任務をこなそうとしていた。だが感情を殺すことなど、どんな忍びにもできない。それは誰しもが分かっていることだ。当然、ザブザ。お前ごときじゃ俺に似てねえよ。ザブザ、お前ほどの男が、 最後だ。
目的を達成するまで俺は足を止める気はない。ザブザの猛攻は凄まじいものだった。だが俺には己の迷いを拭い去ろうともがいているようにも見えた。一方ナルトとサスケはもう一人の相手ハクと激突し、その力を前に苦戦を強いられていた。ハクはザブザの道具として、ザブザの望みのために、ただザブザのためだけにその脅威の力を振るっていた。くそ、強い。このままだと、まだ負けてねえ。俺は諦めねえ。君たちに恨みはありませんが、ザブザさんのためです。ここで消えてもらいます。開始。逃がしません。逃がしません。逃がしません。遅い。無駄です。逃がして。無駄です。あんた逃がして。隙だらけです。甘い。逃がしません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 。かつての名ごと。逃がしません。行きます。甘い技術。行きます。恨まないでください。これも忍びの定め。ザブザさんの邪魔をする者は誰であろうと倒します。ハクは確実にナルトたちを追っていた。サスケは傷つき倒れ、残されたナルトもわずかの体力を残すだけ。ハクの勝利はもう目の前にあった。だがサスケの負傷を目の当たりにしたナルトは気力を振り絞り、再び拳を握った。危機迫るナルトを相手にハクは
潰す。この子一体。戦闘開始。みんな、そして逃がしません。逃がしません。逃がせ。逃がせ。隙だらけ。逃がしません。遅い。甘い。逃がしません。逃がしません。ここだ。怒りの拳を振るうナルトだったが、ハクはそれさえも退ける。しかし連戦により体は限界を迎えていた。その一瞬の隙を突かれ、ハクは致命的な一撃を受けてしまう。もはやナルトにかなわないと悟ったハクは己の最後を予感していた。一方、俺はザブザを徐々に追い詰めていた。奴のザブザの攻撃には明らかな迷いが感じ取れた。忍びの存在意義、そしてハクとのつながり。言葉では否定したとしても、根底はそうではなかったのだろう。迷いを抱えるザブザは最後の抵抗を見せるが、そろそろ決着をつけようぜ、カカシ。ザブザ、もう終わりだ。俺はここで終わらん。終わるのはてめえの方だ。開始。ラクレの術。ちょっとぜ。
さすがは忍び方の七人衆の一人、鬼人と恐れられた男。ザブザはその名に恥じぬ猛烈な攻撃を見せ、戦いは拮抗した。しかしその心の内は忍びの在り方について大きく揺らぎ、隙を生む。生じた隙を補うために、ハクは命を懸けてザブザを守り、そして散った。ザブザの道具として生きていたハク、その死に対しザブザは表面的には冷静を保った。しかしザブザにとってハクの存在は決して道具ではなかった。この勝負の結末は見え始めていた。あとはザブザを仕留めれば全てが収束する。しかし事態はとある人物の出現によって急変した。ザブザの雇い主ガト、ハクを失い自らも負傷したザブザを使えないものと判断したガトは、他の用心棒を使いザブザごと俺たちを始末しようと考えていたのだ。抵抗するにも俺もナルトも皆のチャクラは限界だった。だが一人ザブザだけは裏切りの雇い主に向けその眼光を光らせていた。もはや動かない両腕、口に一つ苦内を加え、ザブザは
ブザさんの夢は僕が叶えます。感情は不要だが、どうやら俺も無理だったようだ。ハク、連れてってやるよ、あの子のもとに。カカシ、雪、悪いな、カカシ。ハク、泣いているのか。ずっとそばにいたんだ。せめて最後もお前のそばで。できるならお前と同じところに行きてえな、俺も。行けるさ、ザブザ、二人一緒に。